ランドで開園35周年の記念のパレードがお披露目されました。東京ディズニーランドは1983年の開園から間もなく35年、それを記念したイベントハピエストセレブレーションが今月15日から始まります。35周年イベントを彩るパレードはミッキーマウスや仲間たちが来場者を夢の世界に案内するというテーマ、ピーターパンが宙を舞うなど浮遊感を演出しています。今最高でした。今までにないぐらいの泣きそうになりました。楽しかった。誰が好きだった？ミニーちゃん。すごかったです。まだ夢の国にいるなって思った。この35周年記念イベントは来年3月まで行われる予定です。